謎の巨大植物ケナフで緑のカーテンを育成中。今日はその涼しさをサーモグラフィーでチェックします。外気温は31度、日が当たっている床はなんと40度。でも葉っぱの影に入ると31度。ガラスも見てみます。直射日光が当たっている場所は33度、葉っぱの影になった部分は31度。やっぱり木陰は涼しいです。ついでに外のレンガの地面も測定。直射日光の場所はなんと56度。一方ケナフの葉っぱは30度くらいでした。ケナフの成長記録は過去動画にて公開中です。皆さんは緑のカーテン育てたことはありますか？